大発見。あの日初めて分かったことがある。偶然がくれた贈り物。あの時初めて分かったことがある。素敵な歌多いからね。気づいた奇跡にありがとう。ねえ今のところファッションがねいいぐらいの短パンやね。今年もまた夏がやってきて、ジーパン履いた足の膝の裏が汗でびしょびしょになった時、明日から短パンにしようと決めた。短パンを履いて歩く僕に突然尿意が訪れて、トイレに駆け込んでおしっこしたんだ。気がついた短パンになって分かったことがある。おしっこは結構飛び散ってる。短パンになって分かったことがある。便器に慣れて究極のあるあるちゃん。確かに男は分かるよね。自然界にしぶきが待ってる。これは